フロンクス用ドアストライカーカバーのご案内です。ノーマルだと金属むき出しですが当カバーによりドア周りが閉まって見えます。鉱石ドアも装着可能です。ヒンジカバーは特殊形状となり未適合です。純正メモリーナビ用保護フィルム2枚セットのご案内です。ナビ画面を強靭に保護でき指紋もつきづらくなります。フロンクス用本革ベルトカバーです。5色の設定がありますが、ダークブラウンが内装に近くおすすめです。毎回触る箇所でもあり手触りよく、高級感もアップするため満足度が高くおすすめです。ここからはフロンクスのノーマル内装動画になります。最後までご視聴誠にありがとうございました。商品詳細は動画説明欄をご確認ください。